こんなもんか。そうだね。あれ、まだ歌ってる。ご苦労様でーす。ちょっともう行きましょう。ね。あれ歌って、あれ、なんだっけ、中島みゆき？ほら、これあげるから。ちょっと、飲みすぎですよ。何無視してくれちゃってんだよ。これやっただろうよ。もう恥ずかしいから行きましょう。ラッキー。ちょうどあったかいもん飲みたかったんだ。つかさ、マミ正月どうすんの？あんた？実家帰るよ。妹結婚するから家族で一緒に過ごせるの最後かもしれないし。お前も来るか？え？一人寂しく正月過ごすくらいならさ。私言ったらおかしいでしょ。そっか。中途半端なの。なんか嫌だからさ。重いな。え？なんか今の重いよ。ごめん、いや別にそういうつもりじゃない。前にも正月くらい実家戻れよ。鹿児島だっけ。遠いな。良いお年を。もしもし、お母さん、なんか荷物届いたんだけど。あんたは本当に何の連絡もよこさんと。どうせあんた今年も帰ってこれんじゃとが。寂しか正月にならんようにって、父ちゃんがやかましいから。うん、大丈夫だよ。あんたまだ歌気張っちゃるね。頑張ってるよ。大丈夫よ、あんたなら。あ、おせち送ったとよ。ひばりな。ごめん、今曲作りで忙しいからさ。切るよ。あんたの好きな焼き豚をわっぜ入れといたから、うん、今年こそ私の歌がふるさとに届きますように。今夜は何食べよう。今夜はシルキーポーク。